We're back. It's time to make some money. Okay. So let's, we were doing something. What were we doing? It's been a couple weeks. Oh, were we looking for money? Yep. Okay. Oh yeah, he showed us how to look under the vending machines last time. Oh, we're supposed to look under a few vending machines, okay. Treasure hunt. Oh, this is amazing. Okay, we got five, five yen. That's a whole lot of money. We are now rich as hell. Oh. 55 yen. Wow. We're almost half of a quarter of the way towards a good soda. Okay. Let's see what else we can get. Dodata. Gambattan da na. Kasegeta bun wa tatta kore dake da. こいつが話してた男です。で、なんだ、坊主。一番と言います。わけあって、撃たれたんだろう。そりゃ腐るほどわけもあんだろうよ。はい。体が回復するまで、ここに置いちゃくれませんか。これっぽっちですが。金も用意しました。てめえが稼いだ金だろう。せいぜい盗まれないようにするんだな。え、受け取ってもらえないんですか。じゃ、俺はここにいちゃダメってこと。ここに住む人間にとって重要なのは金よりも身の安全。はい、わかります。自分で働いて律儀に金を持ってくるような親友になら島を荒らすようなことはしねえだろう。ありがとうございます。村長の恩義必ずお返しします。恩義？ヤクザかお前。ええ、つい最近まで。ええ、とうの昔に見捨てられてたみたいなんですけど。何があった？話せ。18年も無所勤めした子分を撃つなんてなかなか根性のある親分だな。辛いか？辛いとかどうとかって、そう、なんとも言いようがないっていうか。やるよ。ありがとう。尻尾はちぎってこんな風に先に入れてみな。ヒレ酒だ。体が治ったら出ていくもよし、住み続けるもよし、好きにしろ。本当にありがとうございます。で、明日からどう暮らすんだお前。自分の食いぶちは自分で何とかしろよ。分かってる。
じゃあ朝5時半に出るぞ。とりあえず無難に缶でもやるか。缶？缶拾いのことか。そんなに早く起きんのか。早いもん勝ちの奪い合いだからな。寝坊したら置いてくぞ。わかった。やる以上はバッチリやるぜ。Okay. So we're gonna learn how to fish, maybe? Maybe. Oh. Hello. Oh. I like your coat. I'm confused about something that's happening right now, but it's not the game itself. Why is his coat so low res? I don't know, but I kind of like it. Oh, we got rickshaws. Ooh, hello. Ooh, a sub story. Oh. Neat. I used to collect cans when I was a kid. Michigan's 10 cents a can. That's pretty damn good. Yeah. Chari ni noru no mo hisashiburi da na. It's been 18 years. Soitsu wa tada no chari janai ze. Kan hiroi you ni customize shita shiromono nan da.まあ、チャリに乗るのが久しぶりなんだったら、ちょっとその辺こいで鳴らしてみな。Okay. Got it. ちなみに、そいつは後ろにこぐとバックもできるんだ。結構便利なんだぜ。Why is your coat higher res when you're not zoomed in? よしよし、大丈夫そうだな。What is going on with your coat, my guy? Like the shadow settings don't apply to you or something. Or the texture settings. Yeah, it still looks better than anything in Cyberpunk. Hey. And this, I find it, like, charming. Hello. Okay, this is hilarious. I love it. This is great. It's Pac-Man, babe. It is.That's an X stamina. Yeah. You know what that is. We bought some before you got shot. Ooh. Aww. Ghosts.Oh god, we have to deal with ghosts. Oh my god, yes! We can steal their cans. Oh, that seems fucked up to do. It does. その くらいの方が張り合いがあっていいな。一周したし、ぼちぼち缶さんのとこに帰るか。Oh, you could tell this game was not built for vehicles. だが、缶は他の奴らに拾われちまったな。まあそんなもんよ。偉人町は特に空き缶集めに情熱を注いでいるホームレスが多いからな。ちんたらしてたらいつまで経っても拾えねえぜ。弱肉強食なんだな。ホームレスの世界もよ。アドバイスをするとしたら、他の奴らに狙われた時はさっさと逃げろ。それか全速力で突進して逆に缶を奪い取るかだな。逆に奪い取るか。なるほどな。てなわけで次が本番だぞ。
たくさん集めて時間内にここに戻ってこい。決めた時間に。 It's fucking Pac-Man。 まともな報酬は出ねえと考えておけ。俺は短期だからな。時間内にこの駐車場の前に戻ってくればいいんだな。わかったよ。拾った缶が多いほどパックも大きいが、欲を張って時間が過ぎちまうとアウツだからな。アウツなのか。じゃあ頑張ってくれ。Oh man. This is amazing. Okay. Gotta get the stamina so we can ram into people. I like it. Ooh. Okay, I can find stuff from. Okay, so don't get hit by the garbage trucks. Follow the girls with the bags.Yeah, 2 minutes. Okay, let's do this. There's explosive barrels. Of course there are. This game is so good. I love it so much. Shit's wild and also just so mundane. It's perfect. I would rather get back with the quota than miss it. I know、Indeed. I had time, but、don't want to risk it. Not right now. And also, I don't want to spend all of our time on this one thing right now. I'll do this off camera. Child of cans. Okay, so we're gonna have to level that up too. Okay. Fuck.缶拾いの報酬は直接金を渡すんじゃなくてエコポイントっつポイントとして与えてるんだよ。エコポイントは換金することもできるし、食料やガラクタと交換することもできる。ずいぶん文化的なシステムだな。直接金を渡すといろいろ面倒なこともあんだ。回収業者のレートは年中変わるし、金より物が欲しいってやつも多いしな。ポイント制にすることで統率取れてんだ。このエコポイントが俺らの通貨と言っても過言じゃねえ。ほう。じゃあとりあえず換金してくれ。おお、結構集めたじゃねえか。新入りにしちゃセンスあるな。んじゃ俺のレクチャー代を差し引いて。ほらよ。Okay. あとエコポイントは換金するより物と引き換えた方が得なんだ。覚えときな。へいへい。俺んちはここの駐車場だ。生かしてんだろう。缶集めやエコポイントの取引をしたいときは会いに来い。チャーリー。 I'm gonna be doing this a lot off camera. Oh hell yes. また来るよ。A can-do attitude. God damn it. You didn't get any food yet. すげえ頑張ったのに、これっぽっちだ。ホームレス家業なんてそんなもんだ。今日は特別に飯をごちそうしてやるよ。いいのか？栄養失調で倒れられたら迷惑だからな。米が食いてえのは百も承知だが、今朝はパン屋の廃棄日でな。文句言うんじゃねえぞ。ああ。ああ。コッペパンか。なんだ？文句言うならやらねえぞ。そうじゃねえ。大好きなんだよ、これ。ん？
無所の中じゃ毎日くせえ麦飯ばっか食わされててよ。でも週に1回だけ普通のコッペパンが出るんだ。それが楽しみでしょうがなかった。なんで普通のコッペパンだろ。普通ってのがいいんだ。無所は普通の場所じゃねえ。くせえ飯を食ってるとそれを嫌ってほど思い知る。俺にとっちゃコッペパンの普通の味ってな、シャバの味だったんだ。シャバの味ね。ほらよ、いただきます。面白いやつだな。おい、集金屋が来たぞ。今月は随分と早いな。Oh dear. 今月分を回収する。各自、金を用意して寝床の前でまで。なんだあいつ。集金屋のテイっつってな。寝床料って名目でホームレスから金を巻き上げてんだ。はあ、なんで金払わなきゃいけねえんだ。ここはあいつの土地なのか。そうじゃねえが、俺がここに来る前からそういう決まりになってんだ。We're gonna cause some trouble for these homeless people。 払う必要ねえじゃねえか。拒否すりゃいいだろ。俺だって毎回ぶん殴ってやりてえと思ってるさ。だが支払いは村長が決めたルールだ。村長が？噂じゃてえはハンピン・リューマンのメンバーらしくてな。ハンピン・リューマン？偉人町に昔から根城がある中華マフィアだよ。奴らを敵に回せば何されるかわからねえ。殺されかねねえから。何がマフィアだ。よし、恩義を返す時が来たな。やめろ。村長はここの平和を維持するためにしぶしぶ支払いを飲んだって話だ。村長の考えを無視する気か。それはだからおとなしくしてろ。それより一番、2000円持ってるか。いや、とてもそんなにねえよ。やべえな、俺も自分の分で精一杯だ。一番、あん中に隠れたろ。俺がうまくやる。絶対動くんじゃねえぞ。なあ、わかった。Okay, sneaky. I was gonna say, are we solid snake in this? Just a box. A box. Just a box. I hate that we have the same fucking brain.景気のいいホームレスなんて嫌しませんよ。そんな甘ったれたこと言ってっから社会復帰できねえんだよ。毎日酒飲んで寝てだらしねえ暮らししやがって。おっしゃる通りっす。すみません。なんだこのでけえのお前のか。ちょっと荷物が増えたんすよ。荷物？おい、中身確認しろ。お待てよ、俺にもプライバシーってもんが。てめえみてえなグズにあるわけねえだろ。Time to have some fucking fun, I guess. I love you, my idiot son. やっぱこんな奴らに我慢することねえよ。
誰だお前。昨日からここでお世話になってるもんで。そうか。だったらてめえもここの住人ってことだよな。住むからには払うもんきっちり払ってもらうぜ。金はねえ。ま、あったところで払う気もねえ。His fucking hair. I love him. I love him so much. めんどくせえの連れてきやがって。しかもそれを俺らに黙って書こうなんてよ。後でたっぷりお仕置きだぜ。この人は俺の命の恩人で、その手どけろ。はあ、かっこいいね。まあお前みたいに尖った信号は時々いるんだよな。だが負け犬はどこでどんだけ吠えようと、所詮負け犬の遠吠え。 My dude, he's the replacement for Kiryu. This isn't gonna go well. そういう体で思い知ってもらうしかねえな。止めねでくれよ、ナマさん。止める？冗談じゃねえ。止めても殺されて川の底に沈められるだけだ。こうなったらこいつら一発でも殴ってから死んでやる。ナンバてめえ、何信号に混ざれてんだ。二人まとめて空き缶一つ拾えねえ体にしてやんぞ、こら。よっしゃ、行くぜ。We have our white mage. Rock swing. That's new. I am just so absolutely charmed by this game. Gnarly breath. Gnarly breath. Amazing. Rancid ass fumes.Ooh, I don't remember how to not get hit. Let's just do Tenacious Fist, because that works out well. You wanted to hit him, right? Yeah, there you go. Yeah. Oh, he recovers MP on hit. Ooh. Ah, fuck. Yeah, just keep doing Tenacious Fist. I like how the NPC in the background, like, started coming towards this area and saw what was happening and just turned right the fuck around and left. Yeah. I would too, bud. I would too. Oh, that's fine. Oh, okay. They're gonna beat the shit out of that dude.Okay, whatever. Oh, this is great. He literally got himself killed. So, whatever. Okay, and then you're gonna taunt me. Oh. Fear. Damn. Okay. Pigeon raid, huh? Yes. We've got our fucking spell. Oh. Damn it, I almost had Oof. It. Oh, god damn it. Stop being afraid.Pigeon raid again. That did a decent amount of damage. Money. Yeah, there we go. Yay. Tenacious Fist. Yes. Ha. Yeah, yeah. And fucking curb stomp him while he's down.Hey, we got 600 yen for that. Not bad. Nice. And some reinforced alloy. I love that Nanba is a higher level than us. He's closer to level 9 than we are. I love it. Okay. Okay.てめえ、俺がハンピンデューマンの人間だって分かってんのか。ここのホームレスから2000円ずつ集めてもよくて10万そこらだ。そんなせこいしのぎに精出すチンピラが生きがってんじゃねえ。
本当にいいのか。デューマンを敵に回せば命はね。今詫びを入れれば今日のことは忘れてやる。そういうのをさ、負け犬の遠吠えっつうのよ。うるせえ。最後のチャンスで謝るなら今のうちだ。さだから謝らねえっつうの。後悔しても知らねえぜ。よく吠えるな。じゃあ謝んねえとどうなるんだ。半ピンなんとかってのがやってくんのか。半ピンなんとかそんなに強えのかよ。当たり前だ。横浜最大の中華マフィアだ。おい、てめえらよく分かってんだろうが。はあ。で、その最大の中華マフィアの幹部連中がここまでわざわざ来んのかよ。何？じゃあさっさと帰って幹部に報告しろ。小遣い稼ぎしてたらホームレスに帰り討ちにされましたってよ。でもどうかな。じゃあ俺らが敵取ってきてやるなんて優しいこと言って出張ってくれんの。おめんとこの幹部はそんなに暇か。暇マフィア。あ、暇フィアか。ふざけやがって。ふざけじゃいねえ。おめえも組織の人間ならわかんだろ。幹部が下っ端のいざこざくれえでいちいち出張るなんてしねえことくらいよ。こらめ！てめえ、ここで済むと思うんじゃねえぞ。後できっちり筋通させてもらうからな。うるせえ。だいたいここはリューマンの島の外だろうが。マジか。そりゃますますまずいんじゃねえの、ていちゃん。何？俺は横浜のことは詳しくねえけど、縄張りくらいはきっちり決まってんだろう。あんたにとっちゃ軽い気持ちの小遣い稼ぎでも、やってることは立派な島嵐だ。自分とこの縄張り超えた上に、ホームレスからは返り討ち。組織のメンツも丸つぶれか。どう報告するか。大変だなこれ。ハハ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 。じゃあ次は何か食いもん持ってきてくれよ。勝手なことをしてくれたな。いや、でもこれでも奴にビビる必要ないっすよ。次にあいつらに手を出したらすぐに出て行かせる。俺らにとって一番重要なのは明日の寝床なんだ。忘れるなよ。いいな。あんなに怒ることはねえのによ。いや、すまねえ。やっぱ俺勝手なことやっちまったよな。いや、お前の見立ては間違っちゃいねえよ。おかげでずっと溜まってた怒りが発散できたってもんだ。Oh yeah。 見てたみんなもすっきりしたはずだ。礼を言うぜ。そんな礼なんてやめてくれよ。しかしお前は人を怒らせる天才だな。は？わざとじゃねえよ。それにそんなのやべえだけだろ。間違いねえ。You're very good at it. 厄介な才能でもその人間の魅力には違い。It is. Oh yes, yes, it absolutely is. どうだかね。しかし知らなかったな。横浜じゃ中華マフィアがあんなに幅を利かせてんだな。中華マフィアだけじゃねえ。この町を仕切ってるのは偉人さんだ。偉人さん。赤い靴開いてた。
さんに連れられて行っちゃったと。さっきのテイが所属しているのが中華マフィア、ハンピン・リューマンだ。そしてこっちがコリアンマフィア、つまり韓国の組織だな。もちろん日本のヤクザもいる。その名も横浜青龍会。この3つを総称して地元の人間は偉人さんって呼んでんだ。じゃあ横浜青龍会ってヤクザはやっぱり近江連合の傘下なのか。バカ言え。青龍会は未だに一本独行を貫き通す筋金入りだ。じゃあ偉人町に近江連合は。近江連合どころか、偉人町には東条会さえ入ってきた試しはない。日中間によるこの鉄壁は肉の壁って言われるくらい頑丈だ。よその勢力は決して入ってこれねえ。肉の壁か、すげえ例え方だな。じゃあその3つが連携して町を守ってんのか。連携？そんなことしてねえさ。この3つはな、昔からバッチバチに睨み合ってんだ。え？じゃあ明日にでも戦争が起こったって不思議はないんじゃ。まあ冷戦状態だな。冷戦？何か少しでも摩擦が起こればいつ爆発してもおかしくねえ火薬庫みてえな状態ってことだ。なるほど。一番よ、いつ爆発するかもわかんねえ火薬庫に盗みに入る気になるか。冗談じゃねえよ。だろ。つまり冷戦状態である限り外部の組織は横浜に手を出さねえ。出したくたって出せねえ。一触即発だからこそ侵略者を防いできたってことか。でももし火薬庫に火がついて横浜の内部で戦争が起きちまうことだってあるんじゃねえのか。考えたくもねえな。あの3つの組織はそれぞれがマジで半端じゃねえ。それこそ核爆発くらいの衝撃が走るんじゃねえかな。でも随分長いこと戦争もしてねえんだよな。だったらもうそんな気もさらさらねえだろう。意外とその偉人さんの幹部ってのも冷戦にかこつけてのんびり構えてるんじゃね。それは違うな。ナイスタート一番。それぞれが最強を目指し合うことで冷戦が保たれてるってことを誰よりも知ってる。むしろ日々組織力を高めて成長を続けてるはずだ。火薬庫のデカさは増すばかりか。横浜の裏社会で生きるってのはそういうとこで生きる覚悟が必要ってことだ。なるほど。十分気をつけろってか。まあな。でも一番お前はラッキーだったんじゃねえか。え？なんでだよ。お前は近江に寝返った親分から撃たれた。そして誰に運ばれてきたかは知らねえがこの横浜に来た。でもここ横浜は関東で唯一近江の手垢がついてねえ場所だぞ。少なくともここにいれば安全なんだからよ。そこはラッキーだろうよ。ああでも俺は偉人町でのんびりしてていいのかな。いやさっさと出てけ。止めねえから。わかってるよ。すぐに出てくよ。何すんだよ。当分無理だ。無茶すりゃまた倒れるだけだぞ。口で言ってくれりゃ分かるっての。はあ、はあ、なんだそれ。やばい、覚醒一番。え、万札だ。
あいつ万札持ってるぞ。万札だ。おい落ち着け。俺昨日この辺で万札落っことしたんだよな。何言ってんだ。これは一番のもんだ。いや俺は万札なんて覚えがねえんだけど。ほら見ろ、やっぱ俺のだ。ほら返してやれ。いや久しぶりだな、ゆきちゃん。もう一生会えねえかと思ったぜ。今綺麗にしてやっからな、待ってろよ。なんだこれ。どうした。裏が真っ白、おもちゃの札じゃねえか。いや、ちょっと待て。こいつはおもちゃじゃねえ。表はどう見たってモノコンの万札だ。それに透かしだって入ってる。え、おもちゃで透かしは入れねえやな。じゃあ裏はねえけど一応本物か。5000円分は使えるとか。アホ。ってことはつまりこれって偽札。偽札。お前どこでこれを手に入れたんだよ。違う、これは俺のじゃねえ。俺が落としたもんだって言ってたのは誰だ。俺が万札なんて持ってるはずねえだろ。持ってりゃ特に使ってるよ。分かってる、やめろ二人とも。お前のだろ。お前なんでこだも持ってんだ。こんな厄介なもの持ち込みやがって、いい迷惑だ。あのなあ、こいつをここに置いとくともっと厄介なもの持ち込むぞ。こいつは追い出すべきだ。だから知らねえって。 Mad cause you didn't have money, huh man? 覚えがねえよ、嘘つき。じゃあこれはどっから出てきたんだよ。待て。 Don't worry, I am too. 確かにこれは一番のポケットに入っていた。だがポケットには撃たれた穴が開いてるんだ。もし一番がもっと前から持ってたとしたら、万札にも銃弾の穴が開いてるはずだ。だがこいつは開いてねえ。撃たれて気を失った後自分で入れるなんてこともありえねえ。つまり撃たれた後誰かが一番のポケットにこいつを入れたんだ。誰が何のために。わかんねえよそんなの。まあここに運んできたやつなのかな。でもそれが誰なのかもわかんねえんだよな。ああ、そもそもなんで俺がここに運ばれてきたのか、なんでそんな札があんのか、本当にわけがわからねえんだよ。嘘じゃねえよ。とにかく俺たちは警察が絡むような揉め事はごめんだ。そんなもんさっさと捨てて、もう騒ぎ起こすんじゃねえぞ。騒ぎにしたのは誰だ。村長に報告するぞ。ナンバーさん、そりゃ勘弁して。だよ、分かった、約束する。騒ぎや揉め事には気をつけるから。That went better than expected. Or worse. Or worse. Oh no, what's going on? だからって他に行くあてもねえだろ。だけど。Why? 死な気がするぜ。え？ What's happening? 一日足を棒にして働いてこのざまだぜ。Oh, it's loading in the background. Ah. It was doing this right before the cutscene too.これっぽっちよかもらえる仕事っていっぱいあんだろ。あるだろうな。あるだろうなって。じゃあやろうぜ。どの当てがあんのか。そんないい仕事を紹介してくれる知り合いでもいるのか。え？そうだ。ハローワークにでも行きゃなんかあんだろう。あのな。簡単に言うんじゃねえよ。みんな聞いてくれ。何する気だ。なあみんな、なんでこんな暮らししてんだ。一度でもハローくらい行ったか。Oh my god。行ってねえって顔だな。
あんたたち体力はあるじゃねえか。手先の器用なやつもいるし、料理がうまいやつだっている。なのになんで仕事を見つけようとしねえ。めんどくさがってちゃう。一番ちおいおい、トラブルと揉め事から逃げて車湯みたいな暮らしを続けんのか。ここで一生終えてえのかよ。俺はごめんだぜ。一緒にハロワに行って仕事にありつけばん。どうしても行かれてた。 Somebody punch him in his chest。 いい加減にしろ。みんなそれなりの理由があってここにいるってのを忘れたのか。なあ、わけありってことだろ。覚えてるよ。でも多少のわけがあったってここに居続けるよりマシだろ。面倒くさがらなきゃ働けるところぐらいあるさ。前科持ちでも大丈夫だって。てめえ勝手に決めんじゃねえ。ここには前科者も確かにいるさ。でもほんの数人だ。ほとんどのやつは罪人なんかじゃねえ。騙されて借金の保証人になっちまったやつ。家族のために頑張ったが期待に応えられず、その家族にも逃げられて途方に暮れちまったやつ。みんな心が折れて仕方なくここに流れ着いてきたんだ。お前心が折れちまった人間の気持ちがわかんのか。みんな家族や親兄弟もいて、捜索の願いも出てる。待ってる人間がいるって分かってんだ。そりゃそこに帰りてえさ。でも帰れねえよ。折れた気持ち引きずったまま帰れやしねえ。そんな奴らを無理やりハローワークに連れて行くだ。そんなことしたら一発で居所がバレて、またどこかをさまようわなきゃなんねんだぞ。働くのめんどくさがってるだと。みんなまともな仕事をやりてえよ。でもそういう仕事に就きたくてもそれができねえ事情があるんだ。だから遠回りでもここで頑張ってんだよ。すまねえ。てめえの価値観を押し付けんのはやめとき。まあでもよ、例外もいるぜ。え？一番の言うように前科者で面倒くせえことから逃げてるだけのやつも一人いるな。は？俺だよ。確か難波は元看護師だったよな。なんでホームレスに。んな話はどうでもいいんだよ。お前の演説には一理あんのも確かだ。よし、思い立ったら吉日だ。一緒に行ってみっか。ハローワーク。What a perfect jingle. Tag Team Essence of Mayhem. Should be good. That sounds fun. What? Your phone ringing. We still have our phone. Why can't we call people? Oh my god. Against poison and catching a cold. So he has... He has poison immunity. Nice. Sorry, I'm just clearing these. Yeah. Alright. Maybe you should read Perfect Guard again. No, it's just... It's literally a parry. It's just timing. Oh, okay. It's literally press B at the right time during the attack, and I just haven't figured out the timing on stuff. Gotcha. It's not that big a deal. I don't feel like we should... Oh, okay. We can just recover here. Neat. And then this is storage. Yeah, item box. Okay. I was gonna say, I would feel really bad if we just stole a bunch of... Oh, we have a bunch of shit in our item box. Okay. So we have all that onigiri and stuff that we bought beforehand. I'm just gonna take everything. Fuck it. Yeah. Literally, why not? And I think I'm gonna call it on this one, because this one's already over 45 minutes, which these episodes are going to be long. Yeah, yeah. Just in case you didn't know. This is gonna be one of those LPs with long episodes, because oh god, this game would take us years if we didn't. Yep. Anyway, y'all have a nice night. Sleep tight.